次ノーバン、次ノーバンでリフティング。佐野選手は津山市出身で J1 鹿島アントラーズに所属。サッカー教室には小学生およそ70人が参加しました。オランダ1部リーグでプレーする弟の光大選手も動画でメッセージを寄せました。佐野選手はリフティングを実演してボールを蹴るコツなどを伝えていました。テレビで見るよりもなんかかっこいい感じがした。佐野海舟選手よりも上手くなりたいです。自分が伝えれる立場になったっていうのにまず光栄に思いますし、子どもたちがそれでサッカー選手を目指すきっかけになればいいかなと思ってます。